夢、夢に終わりがなくなった日、いつものようにいつもの場所でずっとずっとただ待つことしかできなくて、それしかなくて、だから今も待ち続けている。おかえり。どうしたの？え？あ、転んだだけだよ。フェンス乗り越えようとして失敗しちゃってさ。おかえりなさい。寒かったでしょう。お風呂沸いてますよ。はい。あまりに現実離れした出来事、見えない怪物、剣を持って戦う女の子。私は魔物を撃つ者だから。一体何がどうなってるんだ。なんだそれは。こんにゃくですね。そんなもの持ってきて何をするつもりだったんだ。これは、お腹空いちゃって。どうして俺がこんな夜更けに
お前とこんにゃく食べにゃならんのだ。ごめんなさい。え？夕食が足りなかったんですよね。育ち盛りですものね。少し余るぐらいの気分で作らないといけませんよね。いや、アキコさんは悪くないと思うな。待っていてください。今夜食を作りますから。いいのに。お腹空いてないのに。空いてないんだけど。人の行為は素直に受け取るもんだぞ。じゃ、まったく人騒がせなやつ。どうした？調子悪そうだな。胸焼け。自分で夜食ねだったくせに。ねだってなんかないわよ。あれは雄一に。俺に？なんだ。覚えてなさいよ。どうしたの？いや、昨夜からおかしいよ、ゆういち。そうか。おはよう。おはよう。なんだよ、ひげ剃り失敗したか？え、ああ、なあ、この学校で変な噂聞いたことないか？変な噂？夜な夜な怪物が出るとか、剣を持った女の子が校舎を歩き回るとか。私、知ってるわよ。本当か？トイレの花子さんに呪いのピアノ、夜歩く人体も。いや、そういうんじゃなくてさ。寝ぼけるなよ、朝っぱらから。本当の話なんだって。俺は夕べ確かに。あ、おい、相沢。おはよう。夕べはどうも。俺のこと覚えてない？おい、ちょっと待ってくれよ。ない。あ？お前知り合いか？え？今の3年生の川澄舞だ。あんまり近づかない方がいいぜ。どういう意味だ？そのうちわかるよ。出遅れたな。蹴散らせばテーブル一つぐらい開くんじゃないか。蹴散らさないの。お、あそこ開いてるぜ。あ、ここいいですか？何かね、君は。何って相席させてもらおうと思って。バカ呼んで。すいません。こいつ転校生なもんですから。おい、何すんだよ。バカ、ありゃ生徒会長のクゼだ。目をつけられると後が怖いぞ。はあ、なんで？彼は地元の名士の息子なの。いろいろと顔が利くからみんな媚びへつらってばっかり。そんなのありかよ、今時。認めたくないけどね。山犬が校庭に山犬が迷い込んでるってさ。確かに今まで住んでたところとは一味違うな。しおり。ゆういち。しおり。ゆういちさん。ナイキ、その子を連れて逃げろ。でも。いいから早く。おい、こっちだ。Shoot it!
君、大丈夫か？ええ。今保健所を呼んだから、もう大丈夫だろう。待て、川澄、どこへ行くつもりだ？怪我でもしたらどうするつもりだと言ってるんだ。彼女は俺たちを助けてくれたんですよ、そんな言い方。君は黙っていなさい。まったく、お前はいつもいつも問題ばかりを起こして。あ、こら、待て。話はまだ終わってないぞ。おい、川澄。ゆういちさん、裏口から帰れ。お前までいろいろ詮索されるとまずいだろう。はい、ありがとうございました。ゆういち、あの子知り合いなの？ああ、悪い、飯先に食ってて。相沢君。カノン、カノン。ここにいたんだ。待てよ、礼ぐらい言わせてくれ。ありがとう、助かった。二度目だな、あんたに助けられたの。怖くないのか？昨夜の魔物に比べたら野良犬なんて大したことないか。お腹が減っていただけですから。お腹が減ってイライラしていただけですから。あの犬、前もこうして餌を探しに学校に入り込んだことがあるんです。あなたは？倉田さゆりです。前の知り合いですか？全然。ほう、全然。っていうか、昨夜会ったばっかりなんだけど。そこで二人は恋に落ちたと？いや、それはどうかな。ですよね。ほら、舞、自己紹介。川澄舞。俺、相沢雄一。相沢さん。相沢でいいです、そっちの方が先輩なんだから、呼び捨てで。そうですよね。雄一さん、お昼まだですか？よかったら一緒にどうです？ああ、でも俺、あ、あれ。飯食うのはいいんだけど、どうしてこんなところで？ご飯は机で食べるよりこうして食べた方が美味しいと思うんですよ。もしかしていつもこうなの？はい、いつもはお弁当なんですけど、さっき犬にあげちゃったんで。え、もったいない。犬にやるくらいなら俺が食うのに。じゃあ明日からゆういちさんの分も作ってきます。いや、それはまずいでしょう。大丈夫、さゆりのお弁当結構好評なんですよね、まい。昔からこうなのか？初めて会った時からこうでしたよ。ずっと？そう、入学して最初に会った時から。よく友達になれるな。ゆういちさんももうお友達でしょ？え？結局昨夜のことは聞けずじまいか。私は魔物を撃つ者だから。それにしてもさゆりさんは知ってるのかな、あの魔物のこと。ゆういちさん！大丈夫か？大丈夫じゃないもん。いや、殺気を感じたからつい。殺気なんて出してないもん。あゆ、柔道やったらどうだ、受け身とか覚えられるぞ。覚えたくないもん。お前いつもここにいるよな、もしかして暇なのか？暇じゃないもん、落とし物を探してるんだもん。そういえばそんなこと言ってたな。まだ見つからないのか？手伝ってやろうか？本当？こっちもちょうどうだうだしてたところだしな。行こうよ、いちくん。おい、ちょっと待てよ。おい、とにかくアユがよく出入りしている場所を順番に歩いていけば何か手がかりが見つかるかもしれない。うん。ここから一番近いアユがよく行く場所ってどこだ？
高宮だな。ちょっと待って。ん、どうした？スコップとか用意しなくていいのかな。はあ？地面をザクザク掘るんだよ。お前の落とし物は徳川埋蔵金か。ふぐ、冗談だよ。どうだ？あ、見つかったのか？知らない間にクレープのメニューが増えてる。帰れ。冗談だよ。真剣なのかふざけているのかどっちかにしろ。僕はいつだって真剣だよ。次は？その先のケーキ屋さん。食い物屋ばっかりだな。ほっといて。あれ？ないじゃないか。おかしいな。ここ確かにケーキ屋さんだったのに。行くぞ。結局手がかりなしか。元気出せよ。たい焼き買ってやるから。本当に？俺のも食うか。え、いいの？うん。だよ。なんだよ、さっきまでこの世の終わりみたいな顔してたくせに。女の子はお腹が空いてると元気が出ないんだよ。そんなもんか。そんなもんだよ。ありがとう、ゆういちくん。明日もまた頑張って探してみるよ。おう。またね、ゆういちくん。お腹が減ると元気が出ないか。よし。出かけるの？ああ、ちょっとな。どこに行くの？学校。怪しい。な、何が？何か隠してるでしょ。バカ言え。だいたいお前には関係ないことだろ。行ってきます。何よ、まったく。やっぱりいたんだ。これ差し入れ。昼間の俺ってほどのもんじゃないけどな。腹減ってないか？返事くらいしろよ。減ってるか減ってないか。少し。そうか、なら食え。舞は牛丼嫌いか？嫌いじゃない。そうか、それよかった。冷めないうちに食おうぜ。どうした？蓋開けて。ん？ほら。箸も。剣を置けばいいだろう。あ、おいしいか？おいしい。それよかった。やっぱり腹が減ってると元気出ないもんな。どうして？え？どうしてここに来たの？確かめたかったからかな。確かめる？ああ、昨夜の出来事が夢じゃないってこの目で確かめたかった。あの魔物のことも、舞とここで出会ったことも。夢なんかじゃない。おっと、おい、来たのか。まだ食べかけだから。待て、それはこの牛丼を死守しろということか。何もできないのかよ。ただ見てるだけかよ、クソ。
やったのか。いや、逃げられたってことか。そうか、とりあえず無事でよかったよ。ん？どうした？お前、俺より牛丼の方が大切だっていうのか？思ってない。嘘つくな。そのままなんだ、そのまま。ごめん。認めたな、この野郎。認めやがったな。はあ、まったく。これ、片付けないとな。雄一。うん？ありがとう。見えない魔物が何なのか、舞がなぜ戦っているのか、俺にはわからない。けど、今は舞の、その感謝の言葉が何より嬉しかった。なんだろう、あれ。え？相沢！おっす、どうした？どうしたなんてもんじゃねえよ。暴走族か、カワスミらしいよ。昨日夜の学校で鉄パイプみたいなの持って暴れてるの見たいとか。あ、うまい。カワスミさん、話がある。我々と一緒に来てもらおうか。ひどくなる誠のいたずら。でもそれは高い木になるブドウの実をいらないとすねる小狐のようで。カノン第5話、ザ・フォックス&ザ・グレープス。